東中野に到着しました。ガス代は150円でした。着いた三井ガーデンホテル福岡中洲、こっちで3日目を泊まりますね。正常もあるし、冷蔵庫もある。あ、何これ、缶のミネラルウォーター入って、結構珍しいですね。いい感じ、すごい、なんだろう、すごい綺麗感がすごいね。はいはい、ビューはこんな感じです。シティビュー隣の家のベランダ丸見え。はい、ビューもね、こんな感じ、ちょっとシティビューですけども、まあ、ビューがあるだけいいでしょう。はい、じゃあテレビ見ますね。ちょっと行ってみましょう。お風呂、うわ、なんだこれ、そうか、湯船ないタイプだ。上大浴場あるからシャワーだけなんだ。いいですね。全然いいですよね。ほら見て、なんかアメニティとかもパナソニックの結構いいドライヤー使ってるし、歯ブラシから全部揃ってますよ。すごい、めっちゃ綺麗だね。綺麗にまとまってる。いいですね。ちなみにミストシャワーですか？そうです。毎度毎度の。でもちょっと海外っぽいですね。なんかこういう湯船がなくて綺麗にまとまってる感じ。でもね、大浴場があるのは日本だけですからね。はい。大浴場、外国にはないの？外国にはないです。外国には大浴場がなくて、あのプールがあるんで。あ、そうそう、あの、あったかい国もね、うん、まあ、一応ね、ここに、はい、ハンガーと、うん、収納もありますんで、はい、こちら、さっき気づかなかったんですけど、これね、オーバーヘッドシャワーがここの真上にあるって結構珍しいです。こんな感じで出ます。夜の三井ガーデンの方がライトアップがめっちゃ綺麗ですね。あー綺麗、ほらー、うわ綺麗、うわ夜めっちゃかっこいいね。やっぱり綺麗、はい綺麗、めっちゃ綺麗、はい、かっこいい、うん、カードつけると出ますよ、大浴場。おはようございます。こちらね、三井ガーデンホテル福岡中洲っていうホテル泊まったんですけど、このクオリティで値段はね、8300円ですね。2人で泊まって8300円です。かなりリーズナブルっていうのと、この立地がもう中洲の屋台とか、ちょっとだけ5分ぐらい歩きますけど、結構ね、近いんで、あとその繁華街がね、もう近いんでね、まあいろいろ動きやすいところにあるんで、非常に便利ですね。あとめちゃくちゃ綺麗っていうのがね、いいです。これぐらいのお部屋サイズ、今日はね18平米の部屋なんですけど、このぐらいのお部屋のサイズであればそのぐらいの価格で泊まれるんでいいかなと思います。あとね、屋上のね、お風呂が、大浴場があるんで結構広い浴場があって、そこまですごく綺麗でですね、はい、お風呂もねいい感じです。でちょっと朝はね9時までしかやってないんで、チェックアウトが11時なんで、ちょっと早めに入らないといけないんですけど、かなりねゆっくりできるホテルなんじゃないかなと思いますんでね、ぜひ行ってみていただければなと思います。